こんにちは、アトリエネトラポートです。今回ははぎれを使って、スマートキーのキーカバーを作っていきます。レザークラフトをしていると、バッグとかね作ったはぎれなんかがこんなのがあったり、もっとちっちゃいのがあったり、どんどん溜まってきてしまうと思います。はい、表裏貼り合わせるタイプになるので、色が違っても大丈夫です。では、このぐらいの皮をねご用意していただいて実際に作っていきましょう。まず型紙です。型紙、いつも通り番組タイトル下のところに PDF で型紙が貼り付いてますので、こちらをご用意ください。そして厚紙に貼り付けていきます。厚紙から切り離してください。そしてこの今回作るキーカバーですが、厚みは 2mm あるとかっこよく仕上がりますので、厚いもの 2mm の厚さのものご用意ください。シュリンクレザーよりオイルレザーの方がおすすめです。シュリンクだとちょっとへにゃへにゃっとなってしまうかもしれないです。今日ちょっと風が強くて風の音までもしかしたら入っちゃうかもしれないんですけど、すいません。花粉もすごい飛んでますね。はい、こちらですね。こちらを適当な大きさのはぎれ、結構小さいのを2つとか集めてくるとこんな大きくなくても作れますね。はい、これを写してください。これ丸があるんですが、これはまだ後で大丈夫です。後で穴を開けますが、穴を開けるのはどちらか1枚だけになります。はい、2つ分書き写せました。サイズです。サイズはちょっと大きめにしても18センチかける13センチ、18センチかける13センチあれば、作れます。一個一個別の皮でも大丈夫です。表面を処理していきます。皮の目の寝る方にトコノールを塗っていきます。トコノールです。YouTube の方皆さん見てくださって、親子で見て作りましたっていう方とかもね、コメントをくださってありがとうございます。すごいなんか嬉しいですね。ぜひはぎれで、お子さんとも作ってみてください。はい、こんな感じで塗りましたらガラスをかけていきます。よいしょ。はい、この状態で重しを乗せて5分ぐらいちょっと置いてください。平らになったらどんどんカットしていきます。四つ角カーブになるので、カーブのところ一度に切らなくても大丈夫です。こんな感じで何度かに分けて切ってもらうと、角がカクカクしないと思います。後でドレッサーもかけるので少しカクカクしてても大丈夫です。2つのパーツに切り分けていきます。カットが終わりました。カットが終わったら裏になる方に刻印を入れる方は刻印を押してください。皮を濡らしてあります。刻印が入ると締まって見えるのでね、かっこよく仕上がると思います。縫い目を外して縫い目から外れたところでやっていきます。アルファベットだけとかもね売ってるので、ぜひそういうのがあると楽しくなってくると思います。はい、こっちが表になりまして、こちらが今回裏になります。裏側にハトメリングをこうつけたいと思います。型紙に印があったんですが、ハトメリングを通したところに紐を今回取り付けていきます。で、皆さんご用意される紐がそれぞれ違うと思うので、紐に合った太さというか紐の太さに合ったハトメリングを用意してください。今回は500番をこれね用意しました。で、紐、こっちはレースの紐5mm 幅のものになります。もっと細いのもあります。なんか買うのもあれなんで、なんか丸い紐とかでもいいですし、こうやってこれは本当にはぎれをまっすぐ切ってディバイダーで3mmの線をずっと引いて、
でそれをカットしたものになります。こういうのを使ってもらっても大丈夫です。そうするともうちょっと細いのもできるので、細いハトメリングでも大丈夫かと思います。で皆さんの使うハトメリングをこの印一応書いとくので、中央に合わせてギュッと押し付けます。そしてここにね穴を開けていきます。型紙を本体に移して、それを穴を開けました。ハトメリングを取り付けたいと思います。よいしょ。ハトメリング取り付け方も短い基本動画があります。そちらの方ぜひご覧ください。はい、これでつきました。それではいよいよもうボンドで今回は貼っていこうと思います。早いですね。小物なので結構早く仕上がると思います。今回貼り付けるのはここからここまで貼ろうと思います。1センチ 1.5 センチぐらいそこから開けてください。大体で大丈夫です。片側の端っこ2ミリぐらいボンドを塗ります。銀面についてしまうと表につくとシミになるので注意してください。一番合うところでこう接着してください。結構つけてる時に手についちゃうのでティッシュが必須です。ぎゅーっと、ボンドが乗ってるところを押さえてもらうと中からボンドがぎゅーっと押されて出てきます。こうしてあるとしっかりボンドの層が薄くなってコバを磨いた時に美しく仕上がります。ぎゅーっと押さえつけて余分なボンドを出してください。そして隙間なくクリップでこう周りを留めていきます。ボンドを乗せたすぐ上クリップをつけて押さえてください。はい、くるりと貼りましたらまた5分から10分ぐらい接着できるまで時間を置こうと思います。接着ができました。そしたらこのボンドを塗ったところを、段差があるところは長い方を下にして包丁でザクッと切り落とします。表からと裏からと見て長い方を短い方に合わせてください。それができましたら今度ドレッサーですね。ドレッサーをしっかりかけてください。一方方向にガリガリ削って2枚をぴったり合わせてください。ここで綺麗にしておくと仕上がりがすごく変わってきます。ちょっと地道な作業ですが段差がないように結構削りカスも出ると思います。ボンドで貼るたびにこの作業毎回ねしてもらって、ここ今回貼ってないんですがここも2枚を揃えておいてください。カーブのところがやっぱりカットする時とかにちょっとカクカクなってしまうのでカーブのところは2枚合わせてしっかり丸みを出しておきましょう。はい、こちらで2枚が揃ったかなと思うのでいよいよ穴を開けて縫っていこうと思います。ディバイダーで 3mm の線を引きます。こちらが底になるんですがこっちは表ですね。ハトメリングついてる方裏です。この下になるところから 1.5 センチのところから縫い始めたいと思います。 1.5 センチ、はい、ここから線を引っ張ります。ぐるっと引っ張ったらまた 1.5 センチのところで終わりにします。 1.5 センチ、よいしょ。はい、ではこれに合わせて穴を開けていきます。今回穴開けは、細かい目の4番でも少し大きな目の5番でもどちらでも大丈夫です。お好みで穴を開けましょう。私は4番で開けてみます。ぐるっと一周穴を開けていきます。カーブのところに差し掛かったら2本刃で穴を開けていきます。最後まで来たらちょうど終わるかどうか調整をしてちょうどいいですね。調整の仕方も基礎動画ありますのでぜひ見てみてください。
それでは縫っていきます。今回はこれを縫う距離を測った少し長めなので 4.5 倍にします。 4.5 倍の糸を取ってローを引いて針をつけてください。1目目が二重になりまして、ぐるっと縫っていきます。で、穴こちらから開けたのでこちらを表に見て縫っていきます。最初の縫い始まり、縫い止まり、基本編で、動画ご用意、短い動画ありますので、ぜひそちらも見てみてください。最後縫い戻したら完成になります。その後磨いていこうと思いますので、どんどん縫ってみてください。ここで縫い止まります。使っている糸によって縫い止め方が変わってきます。浅い糸の方は2目戻って根元でバチバチ切ってください。で、私今ビニモを使っております。ビニモを使っている方は少し残して裏で2個を切ってで焼き止めてください。よいしょ。はい、こちらで縫い止まりました。縫った後、小刃のところに糸に引っ張られた跡が少しなみなみ出てくることが多いです。しっかり縫った後にドレッサーをかけてください。縫ったところだけで大丈夫なので、ドレッサーをしっかりかけてなみなみしたところをなくしていきます。結構磨いてる時になんかちょっとガタガタしてるなっていうところが出てくると思うので、しっかりドレッサーをかけてきれいにしておきます。かけ終わりましたら今度はへり落としをします。へり落としは3番のへり落としを使っていきます。はい、3番ですね。ぐるっと表裏へり落としをしていきます。へり落としが終わりました。この内側も裏側ですね、床になる部分もへり落としをかけておいてください。そうしたら床ノールで磨いていきます。床ノールを塗ったら、乾かないうちにウエスで磨いていきます。ピカピカになってきますので、ぜひ心を込めて磨いてみてください。はい、ピカピカになりました。紙やすりで削ります。削ったらもう一度これを塗って磨きます。そしてもう一回削って3回目床ノールを塗ってピカピカに磨いたら本体は完成になりますので、しっかり磨いてみてください。ピカピカに磨きが完成しました。ピカピカ光ってます。はい、それではいよいよ紐を入れて、鍵を取り付けていこうと思います。まず紐の長さ40センチ、お好みで大丈夫です。今回は40センチで入れていきます。ちょっと入りづらいです。5ミリを超えるとちょっと入らない場合があるので、これ平らなので多分入るんですが、丸っこいものの5ミリはちょっと入らないので、もうちょっと丸いんでしたら細いのを使ってください。半分に折ってで輪っかになっている方をここから通していきます。結構今でもこのサイズでもぎゅうぎゅうなので、でどんどん下から引っ張ってもらって上ギリギリまで引っ張ってください。もうこれ以上引っ張ると危険なので、あとは鍵を用意してもらって、鍵に多分もともとこういうのがついてると思うんですが、ここに入れたら、はい、通したらこの輪っかに鍵を通します。はい、このような形でついたら、よいしょ。あとこの縛り方も、お好みで大丈夫です。それぞれを玉結びしてもらっても大丈夫だし、あとは2個一緒に縛っても可愛いです。こんな感じですね。よいしょよいしょ。馴染んでくるともうちょっとギュッと締まってくると思います。で
端っこの形状が斜めになってるとかっこいいと思います。はい、こんな感じで出来上がりました。紐の色が違うとまた印象変わると思います。はい、完成しました。皆さんもかっこいいのをぜひ作ってみてください。動画の方気に入ってくださいましたらチャンネル登録やいいねボタンよろしくお願いします。